ございます。おじやさんいらっしゃい。買い出し行くところももうほとんどなんか正月もになってたな。中川のあの前通ってきたけどわさわさしてんなと思って、お疲れです。という設定、いや別に何でもいいよ、どう思ってもらっても構わねえよ、もう俺呆れてるから。それだからいちいち聞かれても説明すんのもかったるくなっていくんだよ、毎日それだと。あった。俺の放送をつまらなくしてるのは多分アンチだよ。そのくせ KP だけしやがってよ。あ？
本当申し訳ないんだけど、香川くんの話題はうちは一切いらないから。頑張ってやってんでしょ。何笑ってんだよって笑っちゃうよ。いいからそういうポンプは。まあやってみりゃ分かるや。いいんじゃねえの、まあこれからじゃないですかね。やっと分かってくると思いますよ。え、俺は年内も休までやるよ。最初はいいんだよ。あとで分かってくるよ。休まなくて大丈夫なんですか？大丈夫だと思うよ。ああ。おう、カッパさん行ってきなよ。うん。いや、別に今は昔に比べたら全然疲れないよ。だから毎日店に出てこねえんでしょ。俺だって休んでねえじゃん。ね、だってそこ家じゃん。はいはい、そうですね。はい、1時以降も営業してんの分かってますよ。客がいねえのに営業もクソもねえだろうがよ。そんな繁盛してませんから。言うてまだ2ヶ月は頑張れるでしょ。昨日のゼロ、一昨日もゼロ、うん、ゼロゼロですよ、土日で。
やろって。親子3人で行きたいな。あ、すいません、子供は入れないんで、うちは。俺子供大っ嫌いなんで。すいません、あ、了解でーす。いや、子供以下、知能とかそういうことじゃないんですよ。うん。まあ苦手だな。俺はね。街の日を二人見ていた。桟橋に止めた車に持たれて、泣いたらあかん、泣いたら切なくなるだけ。おみたい大阪ベイブルース好きかあんた聞くけど、わからんようになったんか。大阪の海は悲しい色やね。さよならをみんなここに捨てに来るから、いい歌じゃねえかよ。ないよな男やけれども、一度だってあんたよし、あかん、逃げたら勘だけども、おみたい大阪ベイブルース、この街流れ海に流してく。おみたいブルース、けれど死のうと
青春がまた。つまんねえだろなあ、楽しくやっちゃってっから毎日。いつ店に出なくなるのかなっていうのを期待してるのかもしれないけど、多分リームおいくらいいじゃん、これねえってお前カミングアウトしちゃってんじゃん。はい皆さん、アンチの皆さん、カッパ使えなかったやっぱり、これねえんだもん、家の前で待ってるわ。だバカじゃないの、立ちんぼかよおめえは。そういうことです。来る気はないんだよ。飲みに来いよっつってんだから。あ？飲みに来ていいよって。だから話聞くよって。いやそんな確認はお前の役目じゃないんだよ。さっきから言ってる話違ってんじゃん。ああ話に行ってやろうかって言ったのてめえじゃねえかよこの野郎。話変わってきてんじゃねえかよ。どういうことだよおい、カッパこの野郎。おいカッパロックオンな、これおいおめえだよ。ああ、話に行ってやろうかっていいよって俺言ったやんかよ。おい、何が家の前で待ってるように話取り替えてんのてめえじゃねえかよこの野郎。おい、こらこの野郎、ふざけんじゃねえぞこの野郎。おい、何が家の前に、家に帰るか分かるじゃん、そんな話じゃなかったろこら。パー太郎がや、いや俺の頭がカッパだろうがなんだろうが笛とかな、こういうとこに乗ってくんなよ。お前となんか話してねえんだよ、今カッパと話してんだよ。佐野さんビビってんの、ほら見てコメントの後に藁とかつけ始めちゃったよ。だってこいつさっき俺が KP って言ったら KP 打ってんのも、俺30分前に KP この野郎打ちやがったなって。あ？でも全部バレてんだからなこの野郎。ハゲは打ってねえよ、巻き戻してやろうかこの野郎。でも KP 打ってんだよ、見逃さねえぞこの野郎。そばっかこいてんじゃねえよ。ハゲはハゲだよ、だからなんだよ。旧藩そういうこと言うなよ、こんなの切れてるわけねえじゃん俺が。なあ、いや俺これは切れてないよ。うん、もうサノイズムが染みてんだよ。
え、カッパさん、ちょっと俺と通話でもしてみる？ねえ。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 じゃあ番号そこにかけよ。俺かけてやっから。何が泣き言言ってんだよ。解除しろよとか。それとかしょっぺんだよ、この野郎。おい。お前関係ねえんだろ？番号出せよ、この。どこによ。もうかけてやっから。おい。なんだよ。おめえなんか知らねえよ。だから、結論言えっつってんだよ、この野郎。おい。6453。ああ。今ほんと書けんだな、この野郎。なあ。どこにかけてんの？ねえ。はい、お疲れ。もうよ、もうブロックされたって言いやよ。逃げれると思ったら大間違いだよ、お前。おい。あ？いねえよ。なの。バカが。下手るだよ、こんなの。ああ。会えた妻飲み込むなよ。飲み込まねえよ。そんなにお前が俺に生きてる意味もわかんねえし。お前俺に何か嫌なことされたの？言ってみえ。おい。お前俺に何かやられたの？会ったこともねえのによ。おい。